今週も1人分の1お願いします。はい、今週の1人分の1位は横浜 DeNA の山崎康晃投手です。いや、あのね、本当今年ここね3年ぐらいね非常にちょっと苦しんだんですけども、今年の、ね、山崎康晃の活躍は本当にこう今のね DeNA の状態を象徴するようなね、非常にこう粘り強く投げて、頑張っているというふうに思います。今週ね2選手挙げてないんですけども、僕はちょっとこれ山崎康晃の今後の活躍も込めてね期待したい。そして、ここまでね195セーブですから200セーブまであと5つですよ。あと5つ、200って言ったらねすごい数字なので、でも必ずねこの山崎康晃がね数字出してくると思います。200セーブ、まずそこを目指して今シーズン頑張ってほしいというふうに思います。どうでしょう、センスあるでしょ。